ちゃん、何言ってるの？ああ、小町か。おかえり。小町？小町じゃないよ。小町の孫だよ。だからまあ、孫町だよ。孫町だと？小町じゃないの？っていうか、小町の孫？どうしたの？そんな驚いて。なんか変だよ、おじいちゃん。おじいちゃん？そうそう。正確に言うと孫町は小町ばあちゃんの孫で、おじいちゃんはおじいちゃんじゃなくて本当はなんだっけ。まあなんでもいいや。なんでもよくないんだよな。おじいちゃん、孫町のこと忘れちゃったの？いや、言われてみればそうだった気もしてきたな。いや、そうだった気もしてきたの。そうに違いないのじゃ。なんで急に老人っぽい話し方に？老人じゃからの。ああ、そう。でもよかった。おじいちゃんが思い出してくれて。忘れられちゃったら孫町泣いちゃうとこだったよ。おお、それはすまん。終わりの見えない介護の可能性に孫町号泣。そういうのリアルでなんかいろいろあれできついからほんと勘弁してほしいな。その言い草、これは間違いなく小町の孫じゃのう。それより孫町や飯はまだかのう。おじいちゃん、ご飯なら先週食べたでしょ？できれば毎日食わせてほしいの。はいはい。それじゃあお話が終わったらご飯にしよう。ふむ、お話とな。学校の課題でね、地域のお年寄りから昔の話を聞きましょうって。だからおじいちゃんの若い頃の話聞かせて。わしの若い頃か。わしが若い頃はの、そりゃブイブイ言わせてたもんじゃ。それがなんじゃ今の若者は。まったくなっとらん、今の若いもんは。なぜ急に若者批判？老害じゃからの。自覚があるのが立ち悪いな。おじいちゃんは若者が嫌いなの？全然嫌いじゃないぞい。若者はわしのために年金を払ってくれるからの。理由が最低だな。それでも若者は全くなっとらん。わしが若い頃はそりゃもうブイブイ言わせたもんじゃよ。おじいちゃん、その話はもう聞いたよ。おじいちゃんはいつも同じ話ばっかりしてるけど、若い頃他に何もなかったの？辛辣違うぞい。あれじゃぞい。おじいちゃんだから思い出すのに時間がかかるだけなんじゃ。そっか。なら孫町安心。じゃあ聞かせて。おじいちゃんの青春時代の話。ふむ、青春のう。まあ、いろいろあったが、やはりわしの青春ラブコメは。ふぅ。じゃああ、お兄ちゃん、なんで新年早々アニメの録画なんかうつろな目で見てるわけ？いや、人生についていろいろ考えていたんだが。あ、何考えてたのかは言わなくていいから。っていうかとりあえず明けましておめでとうお兄ちゃん。今年もよろしくね。おめでとうさん。
今年もよろしく。ってことで初詣行こう、お兄ちゃん。は初詣だよ、初詣。神社にお参り行くやつ。いや、そりゃ知ってるが、正気か？この寒い中、あの人混みに混じって長い列作るのか？そうだよ。だって小町受験生だし、神頼みしとかないと。そういえばそうだったな。お兄ちゃん、自分で初詣行こうって小町に言ったくせに、小町それを励みに頑張って勉強してたんだよ。すまん。つい怠惰な時間に溺れてた。分かってくれたならいいよ。それじゃさっさと支度していこう。なんか行くといろんなやつと会いそうなんだよな。特に今日は。まあ元旦だし会うんじゃないかな。せっかくの休みなのに人に会うとか鬱陶しいだろ。奴らは初詣に、俺は自宅に。住み分けって大事だぞ。もうブツブツ言ってないで行くよ。お兄ちゃんも着替えてきて。ほら。それにしても多すぎだろ、人。それだけみんなお願いしたいことがあるんだよ。世界は夢と希望にあふれてるってことだね。あ、今の小町的にポイント高いかも。低い低い。世界は欲望に満ち溢れてるなんて地獄そのものじゃねえか。だからこそみんなお参りするんだよ。地獄に仏って言うじゃん。ここ神社だけどな。まあ人間なんて他人も自分も当てにならんからな。神に祈りたくもなるよな。夢も希望もないな。それ小町的にポイント低い。小町受験より今年のお兄ちゃんの方が心配になってきたよ。そうか？俺は別に心配してないけどな。俺のことも小町のことも、特に小町のことは全然心配しとらん。他人も神も信じないが小町のことは信じてるからな。お兄ちゃん、小町はお兄ちゃんのこと全く信じてないけどありがとう。信じて。お兄ちゃんの愛だけは信じて。お兄ちゃん、ちゃんと自分のお願いした？した。じゃあ行くか？出店見て帰ろう。お兄さん、お兄さん。あれ？今見たことある人がいたような。どこだろう？はーちゃんたちいるよ。え、はーちゃん？あ、いた！さきさんたちも一緒みたいだよ。お兄ちゃん、行こう。おお、ケイちゃん。はーちゃんだぞ。ケイちゃんだぞ。よう。あ、どうも。引きがやさんとお兄さん、明けましておめでとうございます。お兄さんと呼ばれる筋合いはない。っていうか、その前にお前誰だよ。お久しぶりです、お兄さん。忘れるなんてひどいっす。川崎大使っす。あんた、うちの弟になんか文句あるわけ？
いや、文句があるわけじゃない。俺は人としての部というものをだ。もうお兄ちゃんは新年からうちの兄がすみません。大志くんもさきさんもけいかちゃんも明けましておめでとうございます。大志くんも合格祈願過去問とかやってる？あ、それが結構きつくて解けないとひたすら焦るっていうか。わかる。おまちもさ、もう不安で。あーちゃん、これおいしい？うん？これはおみくじだな。ちょっと食べらんねえぞ。好き嫌いは良くないってさーちゃん言ってた。そうだな。ケイちゃんはさーちゃんの言うことよく聞くんだな。でもこれは食べちゃダメだ。は？はーちゃんやったな。じゃあそろそろ帰るか、小町。あ、うん、そうだね。ああ、じゃあ私たちも帰ろっか。けいかもっとはーちゃんと遊ぶ。お兄ちゃんなんでそんなにけいかちゃんに懐かれてるの？ああ、妹がごめん。違うんです。兄がこんなに人に好かれ、いえ、懐かれてるの珍しいなーって。そう？いや、別に引き換えクリスマスの時も結構面倒見よかったし。兄属性だからな。だいたいお前の面倒だって散々見てやっただろう、小さい頃。小さい頃はね。それがまさか今は小町が面倒見ることになるなんて。ああ、お兄ちゃんの老後が心配。いや、そこまで。なんかいつもごめんね。老後もよろしくね。なんだよ。別にあんたたち兄弟仲いいんだなって思っただけ。いえ、さきさんたちこそ。小町、さきさんみたいなしっかりしたお姉さん羨ましいです。いや、それほどでも。ほらケイちゃん、そろそろ帰るよ。じゃあはーちゃんも一緒に帰ろう。あと小町のこと？小町も一緒に帰ろう。小町も誘ってくれたの？けいかちゃん誘ってあげた。あはは、かわいいな。小町も妹欲しくなってきちゃうよ。どうしよっか、お兄ちゃん。まあさすがに元旦からっていうのも失礼だしな。両親は親戚回りしてるから別に。あ、そうですよお兄さん、遊びに来てくださいよ。だから誰だよてめえは。いきなり現れて勝手なこと言ってんじゃね川崎大使っす。さっきからいたっす。でもご迷惑じゃないのかな。いや、別に迷惑じゃないから無理には進めないけど。本当ですか？本当だよ。本当っす。お兄さんも大歓迎っす。ほんの家庭料理だけどよかったら。美味しそうだし、すごく綺麗なおせち。うちのとは大違いですよ。だよな。
うちはだいたい買ってきたやつだし。そうなんだ。姉ちゃんのおせちマジうまいっすよ。大使、これサキさんが作ったんですか？こまち憧れちゃいます。全部お前が作ったの？地味な料理ばっかりだし口に合わないかも。じゃあありがたく。いただきます。おいしい。お前マジで料理得意なんだろ？でしょお兄さん。よかったら好きなだけどうぞ。ケイちゃんもお芋もっと欲しい。なんか家庭のお正月って感じだね、お兄ちゃん。そうだな。疲れた。今年は元旦からアクティブに動きすぎたな。お、いきなりごめんね。おう鎌倉、お前もそう思うよな。よしよし、トイレ行くときついでにカリカリ持ってきてやるからな。もうダメだ。おしまいだ。お、どうしたんだお前。お兄ちゃ小町、大丈夫かお前。ダメ。ダメか。大掃除しないと。ゴミを片付け。ゴミちゃんを片付け。落ち着け小町。大掃除はもうだいぶ前に終わらせた。それにお兄ちゃんはそう簡単には片付かん。気長に構えとけ。小町的には早く片付いてほしいんだけど。もう小町、ほんと無理。きっと小町はこの受験失敗をきっかけに転落人生をたどるんだ。引きヶ谷さんのお子さんは2人揃って引きこもりらしいわよ。ふふふってご近所さんに笑われるんだ。きっとろくな人生歩まないんだ。いや俺は引きこもりじゃないけど。
とりあえずあれだ。コーヒー飲むか？飲む。なあ、コーヒー飲んだらちょっと出かけてみるか。どこに？まだ決めてないけど。お前だってそのまま勉強しててもあれだろう。あんまりはかどんないだろう。わかんない。勉強でも仕事でも大事なのは効率だって聞くぞ。裁量労働制や成果主義の前ではダラダラ残業しても意味がないって話だ。つまり何もしないことが正解な時もあるということだな。さすがお兄ちゃん。言い訳は天才的だね。ははは。さ、出かけるのやめようかな。嘘だよ。小町、がぜん一緒に出かける気になったよ。鍵閉めたか？閉めた。寒い。まあ冬だからな。じゃあ行くか。で、どこ行くの？そうだな。高校見に行ってみるか。お兄ちゃんどこ？ああ、文化祭の時に来てるから新鮮味も何もないかもしれねえけど、志望校を見とくっていうのもいいんじゃねえの？志を新たにするっていうか。自転車乗ってた方がいいかな。ま、ちょっと遠いけど歩いてみるか。帰りはバス使えばいいだろう。今日ならそんなに混んでないだろうし。そうだね。歩くと気分転換にいいって言うし。行ってみる。おう、じゃあ出発。あれだね。お兄ちゃん、間違ってもツアー添乗員とかになったらダメだね。出発の時点でテンション爆下げだもん。そんなコミュニケーション必須な職業は絶対に選ばん。何よりまず働かん。知ってた。ほら、校門見えてきたぞ。あれ？引きヶ谷さんとお兄さん。大志くんとさきさんだ。こんにちは。よう、冬休みなのに学校なんて珍しいな。あんたもね。私はただ受験前に一度生き方確認させておこうかと思っただけなんだけど。小町と同じですね。引きヶ谷さんも？小町が落ち込んでたらお兄ちゃんが学校見に行くかって誘ってくれて。ずいぶん妹の面倒見いいんだね。いや、お前も大して変わらんだろう。それに俺のお兄ちゃんスキルはオートで発動するようになってるだけだ。あんたいっつもそんなこと言ってるね。そういえばこの間の模試の結果がさ、数学全然ダメだった。俺なんか国語時間足りなくなって読解問題何も書けなかった。そうだ。お兄さん、国語ちょっと見てください。別にいいけど、勉強道具取りに帰るついでもあるし、じゃあうちでやる？その引きヶ谷も。やった！
さきさん、数学のここなんですけど。ああ、ここはこの公式の応用だから、まずお兄さん、古文のここなんですけど、俺文法弱くて。ああ、はい。じゃあこの「や」はどこにかかるでしょう？する？正解。じゃあ訳すと「花見するのかな」と「花見しねえよ」のどっちになる？花見するのかなですか？ブー。この「や」が入って「する」で締めるやつはかかり結びで、使い方は反語。するだろうか、いやしないっつう回りくどい否定だ。ああ、分かってきたっす。確か授業でもやった気がするっす。だろ。過去問出題文をきっちり読み返して、こういうあたりをさらっておけばできる。お兄さんの教え方分かりやすいっす。なんだよ。いや、意外と教え方うまいんだなって。言い方もきつくないし。そうなんですよ。兄はその気になれば教えるのうまいんですよ。これ小町的にポイント高いです。まあ兄属性だからな。本当にそんな感じっす、お兄さん。ケイちゃん、お勉強か。しなくていいうちはしなくていいんだぞ。ケイが問題出すから、はーちゃんは答えること。ごめん、引きがや。ケイちゃん、さあちゃんとあっちで遊ぼっか。いや、大丈夫だ。大志、今の古文、辞書使っていいからちょっと問題解き直してみろ。はい。じゃあ私お茶入れ直してくる。小町ちゃんも少し休もっか。じゃあケイちゃん、お勉強するか。じゃあ行くよ。アルパカさんとラマさんはどっちが背高いでしょう？ラマか？ラマだな。で、どっちが正解なの？まだないぞ。ケイカちゃん難しい動物知ってますね。ケイカ、動物番組も動物園も好きだから。ケイカ動物大好き。じゃあはーちゃん次行くよ。え？まだやるの？まだまだやるよ。ケイカの髪の毛結んでくれるのどっちな？髪の毛結んでくれるって言ったら、やっぱママか？じゃあ次行くよ。お、今度はなんだ？タクさんカニさんの料理なんだ？ウインナーだろう。タコさんウインナーやカニさんウインナーとか。だろう。なかなかわかってるだろう。
ちゃんの出題かわいいね。お兄ちゃん、なんでそんなに懐かれてるの？小町はいいから勉強してろ。小町休憩時間だもん。さきさん、このお菓子手作りですか？すっごく美味しい。あ、うん。大したもんじゃないけど、生ヶ谷も妹泣いてありがとう。おう、いいよ。じゃあ次行くよ。パパとママどっちがプロポーズしたでしょ？ひょっとしてママか？お兄ちゃんもプロポーズできなそう。ちょっと俺の話関係ないでしょ。じゃあ次。そうちゃんの得意なやつどっちだ？ひょっとして煮魚か？ケイちゃん、私の話はいいから。どんどん行こう。たーちゃんが好きなのどっちだ？さあちゃんだろ。だよな、ケイちゃん。お兄ちゃん、なんか必死すぎるから。 K か。俺の話題はたーちゃん焦ってる。ケイちゃん、そろそろこの辺にしたら？わかった。楽しかった。そっか、それはよかった。で、ケイちゃん、正解は？生ヶ谷、ケイカと遊んでくれてありがとう。ケイコがはーちゃんと遊んできてたんだよ。まあそうだな、ケイちゃん。そろそろお腹すかない？おせちの残りとか、今簡単に作ったものならあるけど。マジか。それはありがたいな。小町もさきさんの料理美味しいじゃあ休憩ってことでちょっと運んでくる。お兄さん、俺少し自信湧いてきました。後で英語も見てください。おう、あれもコツ次第だからな。お待たせ。つまんないものだけど。お兄ちゃん、お雑煮だよ。お雑煮なんて食べ飽きてるよね。いや、うちはあんまりお雑煮食べないし、ありがたい。家庭によって味も違うらしいですし、楽しみです。そうならよかった。なあ、煮物のコツってあんのか？ああ、コツってほどのもんじゃ。出汁をしっかりとって、あとは味を見ながら調整していくだけっていうか。ほう、そういうもんか。姉ちゃんの煮物、母ちゃんよりうまいんすよ。そんなことないって。なんだか結構溶け込んでるね、お兄ちゃん。そうか？うん、お兄ちゃんトゲトゲしてないし、小町こんなお姉さん欲しいな。はーちゃんとさーちゃん、パパとママみたい。
こと言わないの。姉貴が超照れてる。大使、殴るよ。お兄ちゃん、今日はありがとう。なんだいきなり。小町、今日はなんだかほっとしたな。受験どうにか頑張れそうな気がする。そうか。焦るのは仕方ねえが、まあ落ち着くのが一番だからな。小町、頑張るね。